ババラジオ。今回お送りするのは黒田圭人と、はい、島谷芳恵です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はあ、全然慣れねえな。そうですね、全くですよ、本当に。いつになったら、でも最後はね、慣れなさそうな気がする。反省はするんですよ、毎回。今回はちょっと、生きってしまったなとか、今回はちょっと、ゆったりやりすぎたなとか、全然次に生かされてる感じがしないんですよ。しないよね。なんかさ、リセットされちゃうんですよ。そう。振り上がっていってないんだよね。結局、ヘラヘラしちゃうんですよね、ここ座ると。なんだろうね。うまいことできない。まあ、それも味っていうことでね。シエさんは落ち着いてるなと思いますけど。そうかな。これもないですか。わかんない。私、自分の回のやつ、確認のために最初と途中と最後だけ聞いて、あと恥ずかしいから聞いてない。え、気持ちはわかります。俺も正直あんまり聞きたくないな。聞き直ししたくない。でも、YouTube に字幕が機能があるじゃないですか。 あれをね、打ち込むときにめちゃめちゃ聞くけど。そうですよね。第1回とかには多分字幕が入ってるのかな。途中まででしかまだ入ってないんだけど。でもなんかすごい自分、もにょもにょ喋ってんなって思うよね。なんか。俺もそうですね。非常に反省が多い。ワンターンで喋る尺がとても長いとかね。好きな話を始めるともう、だらだら喋っちゃうから。そうね。もうそれは反省点ですかね、すごくね。まあでもラジオだから、そういうものだからね。ちょっとわからない。そういうもんですか。わかんないな。まあ、いいですけど。そう、さっきね、こう、始める前に話したい話があるって言ったじゃないですか。そう、わざわざ。はい。話したい話があるんだと言われて。最近というか、はい、近々引っ越すんですけど、はいはい、今ちょっと家の整理をしてて、で、引っ越しにあたってちょっと本棚を買い替えたので、うん、古い本棚を捨てようと思って、うん、で粗大ごみに申し込んで、で今まだ出してないんですけど置いてあるんです、家に。はい、でこの間その本棚をね、本を全部出してくるって裏返したら本棚が全面カビ生えてて。きたね。やばくない？きたね。さ、多分みんなうちに来たことがあるから、うちそんな汚くないってとは思ってんだけど。思ってますよ。綺麗で。一応ちゃんと掃除はしてたんだけど、はい、その、うちのが、そもそもその換気があんまり良くなくて、はは、結構窓とかも結露がすごかったりとか、湿気が、ただその分あったかいんだけど、はい、湿気がこもる家なのね、うん。で、その本棚自体も、その前の引っ越し先から持ってくる時も、若干、拭けば取れるけど、カビみたいなのが裏に生えてたのよ。前兆はあったんですね。そう。で、この間、裏返したら、マジ全面緑のカビが、ふわーってなってて、で、よく見たら、本閉まってたから分かんなかったけど、本全部出したら、表にもちょっと浸食してきてて。うわ、面を超えてきてたってことですか？そう、茶色い本棚なんだけど、はい、後ろの、なんていうの、本棚のさ、この、奥の壁なんていうか、面がちょっと白くなってて、これやばすぎると思って。で、最近よく、なぜか家に帰るとめちゃめちゃくしゃみと鼻水が出てて、ちょっと、これじゃんって思って。よかったですね、分かって。もう本当にね、よかった。引っ越さなかったらそのままずっと。そう、使ってた可能性ある。そうですよね。裏だし。やだな。みんな本当に気をつけた方がいいよね。いや、東京ってさ、私北海道出身だから、はいはい、カビってそもそもほとんど見たことなかったんだよね。あ、でも生えるような環境じゃないですよね。そう。結構そもそも梅雨もないし、乾燥っていうか、別になんかジメッとしてる感じもないから、うん、例えばパンがカビるとかもあんまり見たことなかったの。あ、そうか。で、漫画とかドラマの描写で、食パンを放置してたらカビたとかっていうのを見て、ね、そう。で、嘘みたいな、どんだけだよって思ってたら、
身近でカビが発生して、うわマジだったみたいな。東京出てきて何年ぐらいですか？いや、もう10年ぐらい経ってるけど。今から実感したんですか？10年以上経ってるけど、そう。いやー、びっくりした、マジで。ほんと気をつけてください、皆さん。本棚かびるよ。だって本棚なんてさ、水分置いてるわけでもないのに。めちゃめちゃかびてて、ほんとに。ちょっと嫌ですね。そう。でもまだ家にあるんだけどね。もうすぐ捨てますけど。その、環境が悪いというか、結論じゃないですけど、あの、換気が悪いとそういう状態になるよなってのは、やっぱわかるなと思って。うちの、じゃ風呂場がそういう感じなんですよ。あなんかね、どうも一回シャワーとか浴びて、お風呂のお湯流したりすると、それがなかなか乾かなくて。換気扇つけてもつけてますよ。つけてるんですけど。つけて網戸も開けてるんですけど、それでも。網戸も開けてんのに？まあ、梅雨明けたから、今はだいぶ調子いいですけど、なかなか乾かなくて、たまにね、なめのくじとかが湧くんですよね。お風呂に？お風呂に。うっそ！ちょっとすごいですよ。なめくじが2、3匹ぐらい扉のところにポンポンポンってついてて。どうすんのそれ？あ、出たわ。つって、その、塩をまぶすときもあれば、ティッシュでくるんで外にぴょっとやるときもあれば、いろいろその時の気持ちで対処は変わりますけど。どっから窓から入ってくるのかな？わかんないですよ。どっから湧いてくるのかって。え、配管通ったら死んじゃうか。怖いですね。配管を登ってくるナメクジ。今想像しましたけど、ズルズルっつって。めちゃめちゃ怖いですね。すぎる。気持ち悪い。あ、ナメクジで思い出したけど、また全然関係ないんだけど、はい、これもすごい前に住んでた家の話なんだけど、はいはい、家の中じゃなくて、その前に住んでた家が1階で、で、うん、玄関の前に塀が立ってて、その塀の向こうが畑だったの。ほうほうちょっと田舎のところに住んでたんだけど、うん、雨の日とかに家帰ると家の中には何も出てないんだけどくるって玄関を開けて、はい、あの家入るじゃんで入るときに玄関の扉を開けてこう塀が見える状態で扉閉めるじゃない、はい、だから塀にナメクジがめちゃめちゃ10匹以上ぐらいブワーってついてて気持ち悪いはーってなってあ毎回毎回出んのよ、あれ。ナメクジに追い立てられるように。そう、扉を閉める。で、出る時もさ、その、そんなに、その、玄関出てからの、はい。塀の距離がないから、なるべくこう。あ、結構近いんですね、ナメクジと。そこ近かったから、なるべく近づかないように。でも、ナメクジ、一回その、塩で本当に縮むのかなっていうのが、わかんなかったから、はいはい。ちょっとやってみたら、あれ本当に縮むんだね。本当に縮むんですよね、あれね。水分が出るのかな、うん、そういうことなんですかね、なんか。うん。私、カタツムリは平気なんだけどなぁ。それはわかります。殻があるないだけでこんなにも違うかと。ナメクジ、本当に。アジサイの近くか、扉を開けたところの平和か、そんなに違うかと。なんかカタツムリにはクリーンなイメージがありますよね。雨の、なんか、雨が上がった時に、ちょこんといると可愛いなとか思いますけど、ナメクジなんて本当もう、打滑のごとく、意味嫌いますから、本当に。でも風呂場に出んのやばい。ちょっとね、やばいんですよ。まあ、来年引っ越す予定なので、まあまあ、ナメクジとは、うまいこと共存していけたらなと思うんですけど。本棚気をつけて。かびてるかもしれない。ちょっと気をつけます。あ、裏見てみよう、帰ったら。ずっと動かしてない本棚があるから。マジ、ほんと一回動かして拭いた方がいいよ。すごいから、びっくりしたから。ちょっと、今度チェックしてみます。うん、本棚の裏。チェックしてみてください。うん、すごい、なんでもない話しちゃった。もう衝撃的すぎて。でもいいんじゃないですか？結構、なんでしょう、好きな作品とか、うん、アニメ、とかね、ドラマの話とか最近アバラジオ多かったような気がしますけど、たまにはこういう何でもない話もいいんじゃないですか。わかりませんけど。なんか梅雨ならではというか、梅雨長かったしね。長かったですね。本当に。なんか7月ずっと雨降ってた記憶しかない。ずっとジメジメしてて、やっと明けたなっていう感じ。今撮ってる時期がちょうど明けたぐらいなのかな。そうね。いいなと思いますけど。いやーちょっとすっきりした。マジ写真撮って見せたいぐらいだけど、さすがにちょっと。見たくないんですよ。興味はありますけど、見た時の不快感も一緒に想像できるから。うん、だろうし、こんな汚い家住んでる女優ってどうなのってなっちゃうから。別に、まあまあまあ、大丈夫なんかなと思いますけど。くだらない話いいですね、なんかね。なめくじか。あと家に何出るの
でもね、風呂場の扉にアリが巣を作ったことがあって。え？扉に？扉に。木製の扉なんですけど、風呂場に。木製の風呂場の扉ってどういう感じ？風呂に入ってると、うん、なんか、うん、その風呂の入り口にまあもちろん扉があるじゃないですか。うん、で、扉のレールをちょこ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 ってこのアリの行列が渡っていってるんですよ。なんだこれはと思って見ると、風呂場の壁にちっちゃいなんかひびというか穴かなんかができてて、うん、そこに入ってってるんですね、アリたちが。これ、こっから入ってきてんだと思って、入ってきたのがどこに消えてくんだろうと思って調べたら、なんか漠然と扉のところで消えていると。うん、まさかと思って扉を外して、その下の面のところ見てみたら、扉の、その木製の扉の下に穴ができてて、あ、ここに入って、すごい気づいて、まあ、申し訳ないけど駆除しましたね。そりゃ、ちょっとね。そっか、でも家のさ、ほら、なんか壁の中にアリが巣作るとかでさ、はいはい。あの駆除したりするとかあるじゃない。ありますね。だからそれと一緒ってことか、木製だったら。まあそうなんですかね。そんなにひどく侵食されてたわけじゃないので、うん、ちょっとその殺虫剤みたいなの撒いたらもう来なくなりましたけど、うん、アリは出たかな家にな。私またアリで思い出しちゃった。はい。なんですか。そのナメクジの家じゃないけど、はい、ナメクジの家。ナメクジの家って別に自分で言うのはいいですけど、ナメクジの家に。の壁があった家に住んでた時に、はい、私もアリがなんか部屋の中にめちゃめちゃアリが出る時期があって、うん、別にそのお菓子放置してたとかでもないし、掃除もしてたから、うんうん、なんでだろうなと思って、でもナメクジが出てるし畑近いからそっから入ってきちゃってんのかなって思ってたの、はい、そしたらある日朝起きたらもうあの玄関の扉のところから行列でこうアリがババババババって列になってるのが見えて、それがどこにこう行くんだろうと思って、ってなれ、ヒーってなりながら見てたら、なんかあの、はい、水道管のさ、横にさ、なんか隙間みたいなのあるじゃない？なんていうの、はいはい、なんていうんだろう、こう、水道管っていうか、あの、うん、水道が壁からこう出てて、はい、こう壁とその、水道が出てるとこの隙間、接着面みたいなところですかね、はい、そこにアリがビュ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 って入っていってて、水道の中に、そう、どこに作ってるか分かんないけど古い家だったから、はい、で、うわーって思って、これどこを閉じたらいいか分かんないと思って、 で駆除もできないから、はい、とりあえずその隙間をなんかあの100均とかで売ってる銀のテープみたいなやつで埋めて、はいはいはい、でちょっとあの家の中に入ってきたアリさんにはごめんなさいってしてもらって、うんうん、それでいなくなったんだけど、今だからその引っ越す時も、はい、その状態で引っ越してきたのね。ああ、もう置きっぱなしにしてきたんですね。だからその中にいるアリたちがどうなってんのかっていう。でもアリの覚悟も相当じゃないですか。水道の中に突っ込んでいくって、そう、どういった覚悟を持ってんだっていう。どこに繋がってんだろうと思って。うん、めっちゃ怖かった、あれ。溺れに行くようなもんでしょ、だって。でもだから水道管のさ、横になんか。ああ、そっか、無事なところがあるんじゃない、うん、古い家だったか、木造だったし。はいはいはい。もしかしてちょっとやばいかもしれない。そうですね。アリね。いろいろ出ますね。それが出るか。僕、霊感はないんですけど。急な、はい。霊感はないんですけど、一回多分夢だと思うんですけど、幽霊的なものが、出たことがあって。家に。え、もう、室田くんち一回だけ行っちゃったよ。そうですね。がっつり演劇の稽古かなんか使いましたよ。あの、なんていうのかな、夜中寝てたんですよ。うわ、怖い話だ。布団敷いて、はいはい、うつ伏せで寝てたんです、僕は。わかります？枕に顔をうずめる形でうつ伏せで寝てたら。苦しくない？苦しい。僕、うつ伏せで寝るんですよ。そうだ。結構好きなんです。で、そしたら、うつ伏せだから視界は見えないわけですよね、うん。その真っ暗な状態の中で、ガチャって家の扉が開く音がして、あれ開いたな、鍵かけてんのにな、と思ったら体は動かないんですよ。冷静だな。で、何か黒い影みたいなものが、姿は見えないんですけど、ぬって部屋に入ってくるっていうことだけ分かって、うつ伏せの状態で、ですけど、何か気配が入ってくるってことだけ分かって、うん、あれなんだなんだと思ったら、ちょっとずつ、玄関通って、キッチン通って近づいてくるんですよ。僕が寝てるところに、うん、布団に。
うわ、なんだなんだ、怖い怖いと思ったら、その何者かが、うつ伏せの僕に、ぬってゆっくりのしかかってきて、で、耳元で、なんかちっちゃい声で、やっぱり室田くんいいわやっぱり室田くんいいわって、うわーって言って起きたんですよ、俺は。夢だと思うんですよ。俺は霊感ないから。で、幽霊は割と信じてるし、怪談とかを聞くのは好きなんですけど、自分は霊感持ってないから、これは夢だと思ってるんですけど、一回そういうことがあって、で、なんだろうかなと思ったら、一週間、二週間ぐらい前に、とあるゲイバーかなんかに知り合いと一緒に飲みに行ったんです。プロレス関係の、そのお世話になってる人かなんかがそのゲイバーを経営してるらしくて、僕も、その顔見せじゃないですけど、先輩として飲み行ったっていうのがあって、その時に、やたらと僕にボディタッチを求めてくるおじさんがいて、大阪在住の人らしいんですけど、その人の生き量の可能性はちょっとあるかなと思ってくるんですけど。具体的すぎるでしょ。怖っ。ちょっと待って、僕の中ではね、そういうことかなって思ってるっていうだけなんですけど。そういうことだよ、ね。だ出たわけじゃない。僕の頭の中でというか、夢だろうなと思ってるんですけどね。ああ、その記憶があったからね。そうそうそう、そういう経験があったから、こういうものを見せたんだろうなと思って。でそ、そのさ、その状態で、びっくりした。セミの音すら怖いですよ。セミの音びっくりした、今。おー、セミが、今、セミバイクに乗ってんのかな、扉に向かってバチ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 、セミが。セミが来てます。びっくりした。セミ苦手なんだよな。ねえ、いるね。そう、その、そのうつ伏せの状態になってて、はい、室田くんやっぱりいいわって言われた後は、だバッて起きたんです。バッて起きてもいなくなった。いなかったです、起きたら。で、部屋の扉も閉まった。もちろん閉まったままで。生き量ね。私も霊感とか全然ないからな。霊感ないんだけど、めっちゃビビリだから、はいはい、夏とかさ、今家にテレビないんだけど、テレビついてると大体 CM でさ、あの怖い映画とかの CM が入ってくるじゃない？急にね、急に挟まってきますよね。そう、あれが出た瞬間にチャンネル変えるぐらいビビリだから。っていう気持ちはわかりますから。いや、でも今の話はちょっと面白かったから、ね。よかったけど。作り話みたい、俺がすごい受けるために作った話みたいな感じがするんですけど、これはどう本当の。いやでもなんか、たまに話を持ったりすることはあるんですけど、これは本当の話なんだよな。夢で見たんだろうなと思ってるんですけどね。面白すぎるな。やっぱりっていうのが面白すぎるよ。やっぱりって言ってましたね。やっぱりってどういうことだよ。やっぱりって言ってましたね。一度会ってるんだろうなと思って。じゃああの人なんじゃないかっていう。そうね。憶測ですけど。会ってないとやっぱりってなんない。そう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 。あと、室田くんって名前言ってるしね。室田くんって言われましたから。はっきりと。すげえな。そういう体験はないな。家に出たものグランプリを今やってますけど。ね、どういうことなんだっけ。あ、でも、ちょっと可愛い話していい？お、はいはい。あの、子供の時に住んでた実家で、実家がもう引っ越しちゃって今は住んでないんだけど、うん、昔ずっと住んでた家があって、でも田舎だからさ、夏とか、あと北海道の家ってクーラーがないので。ああ、そうか、必要ない、ね、そう、窓開けっぱなしにしてるのよ、基本的に昼間とか。はい、鍵も開けっぱなしの時も多いんだけど、うん、すごい田舎だから、はい。で、その日も普通に家に行って、日曜日とかかな。で、私と母親がいて、で、私、弟がいるんだけど、弟はいなくて、うん、で、父親もいなくて、一緒に出かけてたのかな。で、なんか、母親が、窓を開けて、1階に住んでたから、その、窓を開けた枠に、布団をこうかけて、布団を干してたのね。はい、なんか窓、本当に開けっぱ、網戸とかも閉めてないで開けっぱにしてやって、うん、で、私が今にいたら、なんか気配を感じて、ふって、はい、今にこうソファーに座ってて何してたのかな、テレビ見てたのか忘れちゃったけど、なんか気配を感じてふって横見たら、うん、猫がいて、うち猫飼ってないのよ、はいはい、で本物の猫ね、これ、あの心霊現象とか夢とかじゃなくて、そう、うん、でふってな横向いた時にその猫と目があって、猫もピクってしたものをこうやって私の方を見て
えって二人で3秒ぐらい静止して、うん、私が、えって言ったら猫がダダダダダって逃げていったの。で、そして、えってなって、その猫を追っかけていったら、その、開けた窓から、どうやら野良猫が入ってきて、はいはいはい、その家の中まで入ってきたらしくて、あれすごい覚えてんだよね、今。そのまま逃げていったけど、野良猫。急に猫が家の中に現れて、膠着状態になっていうことがあったんですね。びっくりした。でもめっちゃ可愛かった。あ、可愛かった。よかった。猫もびっくりするんだなって思った。えって言ったらバンってなってシュッて逃げていったから反応かわいいですね。それをちゃんと覚えてるシエさんもなんか面白いなって思う。いやすごい衝撃だった。なんかずっとうち転勤族だったからペット飼ったことなかったから、はいはい、その家の中に動物がいるっていう状況がまずないから多分それでめちゃめちゃ覚えてんだと思う。へえ。すごいびっくりしたあれ。なるほどね。田舎ならではだなってっていう。東京だとまずそんな窓開けっぱとかにさ、うん、しないから。僕も実家が千葉なんですけど、うんうん、千葉もまあ割と田舎の方で、うん、だから実家だったらありえますけど、東京だったらそんな開け放っとくなんて考えられないですもんね。ねえ。しかも暑いからもうクーラーつけちゃうしさ。うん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 。その動物関連っていうと、うん、その実家の時の話になっちゃうんですけど、うん、小学生とかの時かな。うん。田舎って、うん、北海道はどうなのかな、結構大きい雲とか出ません？家に。あ、出るかも。家雲というか、なんか普通のその辺にいる雲よりも結構サイズが大きい。うん、糸とか出すのかな、地面を這うタイプのこう雲というか、家雲っていうのが出ると思うんですけど、なんかいろいろ言われるじゃないですか、雲は殺しちゃいけないとかって、その、なんかの拍子に、うん、まあ出たからちょっと怖くて、家で、生え叩きかなんか潰しちゃったんですよ、家具を。潰して、まあ、ティッシュでくるんで、ゴミ箱に捨てて、うん、そしたら、その日の夜に、うん、その時受験勉強かなんかをしていて、高校生時代だ。大学受験が近いから受験勉強してて、普段は割と寝室があって、家族と寝ることがあったんですけど、その時は遅くまで勉強して、家族と離れた離れみたいなところで、一人で布団に入って寝てたんです。そしたら、夜中にこう、その時はうつ伏せじゃなくて、うん、その空を見るように仰向けで見てたんですけど、うん、そしたら夜中に、家の天井に、なんか大きな手のような。また怖い話やるから。雲なのかこれは。なんか足を広げた雲なのかみたいな影が天井をぬ、ぬって張っていって、それを俺はだから、ボケーっと見てるんですよね。ああ、雲がいるわ。雲がいるわ。冷静なの気持ち。見ていて。まあ、体が動かないというか、働かない状態なんですけど。うん、で、そんなことがあって、ああ、と思って、朝起きたら、うん、なんだかわかんないんですけど、なんか、この、リンパ腺というか、その、わかります？その、股関節のあたりが、うんうん、痛いんですよ。ビリビリ、ビリビリ、痛くて、うん、なんでだろうな、と思ってたんです、うん。で、その雲の影が気になったから、うんないと思うけど、昨日潰した雲のなんか影響とかあんのかと思って、うん、ティッシュでくるんで、そのゴミ箱に捨ててあった雲を取り出して、うん、ちょっと見てみたんですよ、開いて。うん、そしたら、雲の、あれ足が何本、8本ぐらいあんのかな、雲は。だったっけ？雲の一番、いわゆるお腹の下から生えてる雲の右足が、僕が痛かった股関節右足なんですけど、うん、右足が綺麗にポロッとこう、もげた状態だったんですね。他の足は潰したんだけれども、まだくっついてたんですけど、うん、右足だけ、クモの足がポンって取れた状態になってて、うん、で、僕の痛い場所も右足のその、接続部分だと、うん。ちょっと怖いなと思って、怖いよ。だから近くの裏山かなんかに持ってって、穴掘って、クモを埋めて、その、供養してあげたんですよ。うんうん、そしたら、足の痛みが綺麗になくなったなんてことはなくて、一週間ぐらいずっと痛い。ないのかよ。なんなんだよ、もう。わかんない。ないやね、だ結果、よくわかんなかったなっていうことなんですけど。なんなんだよ。よくわかんなかった。たまにその、リンパ腺というかって、ちっちゃい時痛くなったりするようなことあったから、たまたまそれだったんかなと思ってるんですけど。そのね、その前に見えた影あれは、まあ、だから、俺も本当に何度も言うけど、霊感はないから、まあ、たまたま見た夢かなんかだったんだろうなと思ってるんですけど。こういうことはありましたね。すげえもやっとするわ、なんか。全体的に全部もやっとする。俺もちょっともやっとする。喋りながら、どういう話だ、これは。埋めたけど、特に痛みが引かない。特に引かずに。
もうどうしようもないじゃん。どうしようもなかったですね。ただ収まるのを勉強しながら待っているんですけど。で、勉強してるなと思ったら、うん、急に足の親指がチクってして、うわーっと思ったらムカデに足噛まれて、え、いい加減にしてくれよと思って。ムカデって噛むんだ。噛みます、噛みます。あの、勉強机かなんか、勉強机で勉強してて、この足をなんか伸ばして、なんだろうな、なんか前に引っ掛けたりしてたんですね。うんうんうん、そうしたら急に親指を噛まれて、そしたら指にぐるぐるムカデが巻きついて。気持ち悪い。なんだよ、それと。クモだ、ムカデだ。いい加減にしろよと思って。なんで虫にそんな左右されなきゃいけないんだって受験勉強の時期をよとか、ね、腹立ててましたけど当時はどういうことなんだろう。ムカデか、ムカデ出たら退治できる自信ないな。北海道とかには出るんですか、クモとかムカデとかって。いや、クモは普通に出るけど、うんうん、ゴキブリはいなくて。まあ、いないんですね。こっち来て初めて見た。へー、あ、そうなんだ。寒いから。寒いといないんですね。札幌にはいるらしいんだけど、暖かい、札幌。あ、そうか、ちょっと都会だから、そう。うん、あ、でも、うちの実家、地下室があるんだけど、はい、地下室に、なんだっけ、あの、かまどーま出るって言ってたよ。うわ、出た。すごいでっかいバッタで、便所コオロギって言いますよね。うん、うわ、嫌ですね、かまどーま。そう、だから地下室使ってないって母親が言ってた。かまどーまが出るから、もう地下室は入らないでおこうと。入らないでおこうってなった。ちょっとそれも尺ですね。かまどーまに乗っ取られたみたいな地下室を、ね、人間の部屋だぞっていう気持ちがあるんですけど。かまどーま出るって言ってたな。ムカデってでも見たことないかもな。あ、本当ですか。東京では見ないかな、ムカデも。でも東京も結構出るみたい。出ますね。出るんじゃない。俺も見てないです、東京来てから。私も見たことないな、うん、虫ね。結構、うん、私虫割と平気な方だから、あ、はいはい、あの北海道の時はその、クワガタ飼ってたし、弟が飼ってて、うん、で別にクワガタを取りに行ったりもしてたのね、はい、あとカエルとかも平気だし、セミもギャッて捕まえたりとかしてた。すごいですね。今ちょっと無理なんだけど。俺苦手、セミとかは一切触れない。カブトムシとかも。え、カブトムシも、うん、触れないです。嘘。怖くて、うわセミが鳴いた。ほら、苦手って言うから。怒ってる。ごめんね。怒ってる。ごめんね、その、嫌いとかじゃなくて、やっぱちょっと、質量ある、空飛ぶものは苦手なのよ。そうね。うん。だからカブトムシもでも北海道いなくて、ちょっとやめて。東京に来て初めて見た。あ、そうなんですか。だからカブトムシとかは全然平気。あと、セミも抜け殻集めて、ここにめっちゃこうやって。あ、すごいですね。いや、そっか、俺その度胸はなかったな。うん、でもそんな、でも今はちょっとセミはね、なかなかね、なかなかちょっとハードルが、ハードル高いよね。高いですよね。あと、あの、死んだと見せかけて動くセミ、あれ卑怯ですよね。あれは卑怯よ。意味があるわけじゃない。そんなことない。頑張ってね、うん、頑張って生きようとしてるわけだから、それを卑怯というのはちょっと、かわいそうだな。今のあまり良くなかったな。今までじっとしてたのにさ、近くに行った瞬間に、ブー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 って動くじゃん。あれなんだ、あれやっぱ卑怯かな。そんなことない。やっぱね、何者かが近づいてくると、生きねばという気持ちになるんじゃないですか。ずっともう死なねば。もう寿命も短いし、死なねばと思って路上にいたら、何者か危険が近づいてくるから、あ、生きねばってなって、飛ぶんじゃないですか。死なねば、生きねばって。そりゃに憧れてになるんじゃないですか。わかりませんけど。なるほどね。どういう話で、ね、なるほどね、じゃないですよ。いやー、あれを回避したいなって思ってね。絶対回避できない。あ、でも一回イヤホンつけた状態で、はい、あのセミに遭遇したことがあって、はい、その時は怖さが半減されたよ。やっぱあの音がビビるから。あー、そうか。そうだから急に動いたからびっくりするけど、はい、そんな飛ばないし、でそのイヤホンで音楽聴いてたから音聞こえないから、うん、おーってなったけど、その普段マジでビビるぐらいのよりはちょっと半減された。いろんな相乗効果ですね。その急に動くとか、うん、音がでかいとか、うん、そういうことなのか。いや、はあ、何の話だったんだ今回は。もうそろそろ時間が。セミと虫と何だ、セミとムカデとクモとカブトムシと、ね、猫も出てきましたね。あと謎の黒い物体、謎の黒い物体、それは別に単に夢だと思いますけど、どんなる。
ダメくじね。汚ねえ放送でしたね、今回。汚く別に、飯が汚くはないか。汚いことはないか。髪は汚いですね。うん、髪は汚いですね。髪は汚い。髪はちょっと汚いです。髪は良くないよ。うん。どういうこと？なんだろう、まとめようがないね。最初一応ね、ちょっと喋ろうと。そう思った話はあったんですけど、全く喋らなかった。そこには至らず。いやー、でもいいんじゃない、うん、たまには。食べたいけどね。身のない話を。皆さんもなんか、虫の話あったら送ってください。送ってください。ピンポイントで虫の話を送ってください。送り先がね、はい、何か別に虫の話に限らず何かある方は肋骨みかんアットマーク、え、違うぞ、合ってるか、アバラジオじゃん、もう概要欄にメールアドレス貼ってあるので見てください。アバラジオアットマーク、すいませんでした、アバラジオアットマーク肋骨みかんですね、はい、そちらまで送ってください、はい、概要欄に貼ってあります、はい、感じでかな、うん、はい、ではアバラジオお送りしたのは、はい、室田圭人と、はい、島谷芳恵でした、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。